はい、とりあえず、水泳をね、あげてたわけですけども、前回までね、ちょっとね、絵面的にめちゃくちゃつまんねえなと思って、もう、しばらくは やらなくていいかなって思ってたんですけど、割とね、見てもらってるんでね、まあ、水泳上げ、継続してやっていこうかなって思ったんですけども、まあまあ、ミリム海岸面白くないんでね、なんかまた別のとこで上げて、ちょっとでね、少しでもね、絵面が面白いようにしようかなと思って、今、ちょっと遠出をして、イルバーナ渓谷っていう場所にね、行こうと思ってるんですけども、自動前進、これ、そう、この辺っすね。この辺っす。この辺から行けます。で、ちょっと今、移動してるんですけど、まあまあ、ね、この、マスターオブエピックはね、割と、移動が不便なんですけども、まあそこもね、面白いところの一つじゃないでしょうかね。ワープでポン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 行けちゃうのも面白いけど、まあ楽は楽だけど、まあやっぱね、こう旅をしてる感っていうのもネットゲームの醍醐味じゃないですかね。というわけで、まあ今移動してますね。で、まあ当然ね、街から離れれば離れるほど、やっぱりね、当然ね、敵が強かったりとか、まあ、アクティブモンスターがいっぱいいたりしてね、危険が盛りだくさんなんでね、ヤングノッカーめっちゃいるな、怖えな。というわけで、まあまあ、安全ではないっすけど、安全ではないし、水泳あげるのは別にミリム海岸で十分なんですけども、まあね、ちょっとね、イルバーナ渓谷をご紹介するついでにね、猫ちゃんうるせえな、まあ、水泳をあげに行こうかなと思ってるんですよね。ノッカーめっちゃいるな。ノッカーにぶん投げられたらちょっと一瞬で沈みそうなんでね。まあ、一瞬で沈まないか。まあ一応生命力ちょっと上がってるもんね。で、そういえば、採掘上げを調べた結果、別に、銅の鉱石でも100までいけるそうですね。あ、看板あるね。イルバーナ渓谷、この先ね。そう。なんか殴る鉱石の強さは関係ないらしくて、まあ、とにかく鉱石を殴った数だけで、うるさいな。なんでこう実況を取り始めると騒ぐんだろうね。というわけで、まあ、イルバーナに来ましたけども。ここのね、滝の方に、ああ、この辺ですね。この辺に、が結構割と深めになってるんで、この辺行けば、スキル上げができるんじゃないかなと思ってるんですけども、ちょっとなんかね、今、朝のね、8時ちょっと前なんですけども、昨日体調不良でね、なんか早めに寝ちゃったんですよね。いや、なんかここのところ割とね、無茶してたんですよ。最近ね、同人活動を、
再開したって話したっけな、なんか覚えてねえな。でね、ちょっと、あれ、こっち大丈夫かな。で、それでちょっと無茶してたもんで、ね。体調崩しちゃったんですよ。まあ、ただの疲労だと思うんですけどね。てか、落下耐性高いんだから、別にこのとこから飛び降りちゃって全然ダメージ受けないでしょ。ほら、すごい、これが落下耐性の力ですよ。忘れてたわ、ちょっと。で、なんだっけ？あ、そう。で、頑張ってね、書いてたんですけど、まあ、原稿は落としましたね。行って。これ、今、落下耐性低かったら結構痛いとこですよ。17で済んだのは、落下耐性のおかげですね。あの竜騎士たちは多分襲ってくるんで、はぐれみたいな。あ、そう、反乱軍ライダーはね、ちょっと危ないんで、よっ。いって結構痛かった！くっそ、やっちまった。あれは、そう、敵なんでね、襲ってくるんで、あー、ここ降りて大丈夫かな？よっ。よっ。あれの近くは通らないようにしたいですね。なんか敵結構いるな。てか、いてえな。え、どうしよう。どういうルートで行こうかな。こいつ絶対アクティブで襲ってくるよな。あ、こっちこっち。いいね。包帯巻きながら行きましょうかね。なんで、この川のね、上流、ん？上流？上流って言ったけど、今流れてるの。これ、方向的に下流ですね。まあいいか。滝。まあいいやいいや。行ってみよう。どうなって、構造をあまり覚えてない。この辺に畑とかあるんですよね。ドワーフの村がこの辺にあるんで、まあ、有効度が高いとね、いいんですけど、この辺の畑で掘っててもね、怒られないんだけど、まあ、有効度が、最初はね、高くはなってないんでね。ここ、あれ、全然滝とかないじゃん。完全に俺の気持ち違いですね。この辺の、この湖が多分、だいぶ深くなってるはずなんで、ここね、うわ、超うるせえな、川の音。ここは水泳上げに使えるんじゃないかな。よいしょ。そんなに深くねえな、ここ。ミリム海岸の方が全然深いですね。しかもあれ、あの辺襲ってこないかな？リバーマンテイルとか。襲われたら地上に逃げましょう。でも結構上がるね、ここなら。あれ絶対アクティブですね。あのグリフォン的なやつ。うわぁ、やべえな。あれ、あっちには近づかんとこ。というわけで、まあこっちの方に移動しつつ、まあ、そうそう、同人誌ね。今、原稿落としちゃったんですよ。ねえ、本出したかったんですけど、まあでも、ちょっとね、コピー本で出そうかなと思ってるんで、なんかいるな。そう。ねえ、まあ久々にちょっと同人イベントに出ようかなと思ってるんですけど、多分この動画が上がっ、あ、この動画多分ちょうどその日に上がってるんじゃないかな。ちょっと蒲田でね、イベントあるんで。
で、まあ次はね、2月とかに、ね、あるんで、まあ、そのイベントに出ようかなと思ってるんですよね。そこにはちゃんと本を出すように、ね、ちょっとリハビリも兼ねて、ちょっと今回原稿をやったわけですけども。あとワーフいるな。まあ、こっち側に、ちょっと一旦上がって、スタミナが切れちゃったんでね。じゃあ回復しましょうか。よいしょ。座ろう、座ろう。まあ、結構上がるね、ここでも。いやー、なんか久々にね、ちょっとその、同人誌即売会に出るんで、ちょっと感覚を覚えてなくて、どうなるやらわかんないですけどもね。でも今回はね、なんか、ちょっと一緒に出る人が何人かいるんで、まあその人たちとね、のんびりし、喋りながら、まあこれが上がる頃にはもう、そのイベントは終わってますけども、ね、その後は、まあ、ゆっくり酒を飲ませてもらう、ということでね。さっき酒での失敗エピソードが多すぎてですね、ちょっと、結構、やらかしてるんでね、あんまり飲みすぎないように、しないと。いやー、なんかねー、年取ったら急になんか酒弱くなってしまいましてですね。ほら、泳げ泳げ。そう、なんかね、まあ実際直近で吐いたのは1回なんですけども、なんか吐きそうになったりとか、ね、量飲みすぎなのか、ペースが早すぎなのか、そんなに量飲んでないはずなんですよね。だから多分ペースが早いだけなんだろうけど、ね、どうでもいい話しましたね。まあい、まあね、マスターオブエピックのど、あの動画は、まあ、全然変わり映えのしない絵面で、鳥沢がね、適当に喋ってるみたいな、ラジオ的なノリでね、見てもらえばいいかなと思ってるんですけども、面白いかよ。俺とあんまりトーク得意じゃないんでね、一番、なんなら、マスターオブエピック、俺の中で結構つまんない動画だになってんじゃねえかなと思ってるんですけど、なんで、まあ、正直ね、マスターオブエピックしか、再生されないんで、マジでちょっと悲しいんで、エイリアンとかもやってるんでね、よかったら見てください。本当にこれしか再生されないね。寂しいことに。お、17ですよ。まだ17か。落下耐性の上げ、落下耐性上げのが早かったな。まあ、あれはね、とてもいい親切なプレイヤーさんにね、手伝ってもらったんで、すぐ上がりましたけども、正直ね、なければもっと休み休みやってたと思うんで、もっと時間かかってたんじゃないかなとは思ってますけども、この中、ミーリム海岸より上がる気がするな。気のせいかな。まあ、あとね、この絵面を、まあ、20分ぐらい繰り返すと思いますんで、ね。実はこれね、もう今、朝や、さっき、まあ、言った通り、まあ今、8時ぐらいなんですけども、朝のね、仕事前ですね。寝起きで仕事前ですね、今。で、今やってるエイリアンと、エイリアンアストレーションと、YouTuber's Life は顔出しでやってるんで、まあ、撮る前に本当は着替えなきゃいけない、化粧して着替えなきゃいけないんですね。ださ朝のその短い時間で撮れないし、ただもう動画のストックがないんで、録画のね。いててててててて
やばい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 。おん、痛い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 。死ぬ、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 死ぬ。陸地遠い、陸地遠い。うわっ、死んだー、クソがー。おー。やっぱミリム海岸っすね。で、今、ちょうど死んだんでね、ホームポイントに戻りましょう。ホームポイントどこだっけ？あ、ここだ。で、まあ、幽霊で戻ってきましたけども。なんだっけ？前に死んだ時は自力で回収しに行ったんだっけな。ただね、もう、あそこ、今海で死ん、湖で死んじゃったし、まあ、アクティブもいるんでね、まあ、幽霊状態でも別にあの攻撃、モンスターが攻撃してくるんで、つまりあそこに回収しに行くのはかなり難しいと。まあそのなんだろう、梅雨払いしてくれる人が一緒に行けばね、まあ行けなくはないと思いますけども。でそれができない場合、このね、あのソウルバインダーだっけこいつ、うん、に頼んで回収してもらうと。ただデスペナルティとしてあのスキル値がちょっと下がるとね。うん、いいです。着こなし、まあ着こなし下がっただけならいいかな。だこれがスキル値がだからもう完成してる状態で使うと、それをまたね元に戻すのが大変ってことですね。うん、だからあんまり実用的ではないんでね。今みたいにまだ僕のねスキルはまだ完成してないんで使っちゃいましたけども、まあね全部オール100とかになってて完成してるやつだとね、もう今 0.8 も減らされましたけども、それをね直すのは結構時間がかかるんでね。うん、はい、というわけでまあ回収しましたね。であとこれやるとまあ空腹度が全部、空腹度とかね、あの喉の渇きとかがね全部下がってしまうんで、マリエルにもらっときましょう。ありがとうございます。で今ねあちょっと回収したところ回収してもらって、で自分で幽霊から肉体に戻るときに、まあ、死体回収っていうスキルが上がったんですけども、まあ、あの死体回収っていうスキルは、まあ、死体回収速度、うん、が上がるだけの、もうどうでもいいスキルなんですけども、まあ、あのね、まあ、僕今、アスリートっていう、複合シップを取りたいわけで、まあそのね複合シップを取るために、あ、じゃあこっちじゃねえや、ビスク号ん、あ、じゃあミリム海洋君こっちか。わかんなくなっちゃう。ビスクのね構造がねめちゃくちゃすぎてね、毎回忘れるんですよ、どっからどうやって出ればいいのか。うん、あ、でまあそのね、なんだっけ、死体回収のスキルが必要な複合シップっていうのもあるわけで、まあそれには必要だけども、基本的には取らない死にスキルですね。うん、で死の魔法にはそのうん、ソウルバインダーみたいに死体を引き寄せる魔法も存在するんで、同じエリアに入ってればいいんじゃないかな。例えばさっきならイルバーナ渓谷に入った入り口のとことかはまあ当然モンスターがねいないんで安全なんで、そこら辺で同じエリアでなら、うん、あの死体をねその十社の足元に引き寄せることができるんでね、めちゃくちゃ便利なんですよ。うん、前なんか死体引き寄せ金取れたレベルですからね。
昔人がいる頃に死体引き寄せお願いしますみたいな、もしくはやりますみたいなね、チャット出しておいて、あの、うん、死んじゃったんでお願いしますみたいな感じでね、結構あったんですけどね。まあ今はもう人口が少ないしあまりないけどね。ラグナルクオンラインの時もポタヤなんていうのもあったもんね。ワープポータル違う、なんだっけ、そう、ポータルを出してね、人気のダンジョンとかに一気に飛べるようにし、なんかチャット立ててね、一回いくらみたいな感じでやってる人もいたけどね。いやー、まあそういう感じのノリですね。うん。これもまあソポータルみたいのは出せる魔法もあるけど、そんなに便利じゃないのかな。いやでも結構俺は使ってたんですけどね。うん。神秘魔法ですね、それは。なんだっけ、リコールアルタ。うん、まあなんか神秘魔法は移動便利なんでね、すげえ使ってましたけど、やっぱね、自分一人でね移動するならこうやってね、なんかのんびり移動するの好きだけど、なんかサメ多くね、サメ多いな。なんだ、マグロいっぱいいるよ。あ、そうそうそうね、複数人いるとやっぱり移動はね、時間かかっちゃうと、まあ狩り行くにもね、そんな余計なところで時間取られちゃうのはちょっと遊びに行くのも楽しくないんでね。うん、移動中ってチャット打つのも結構めんどくさいしね。だからまあサクッと移動できるように、うん、一人ぐらいはそのアルター出せるやつがいるといいよね。まあ今そんなに複数人で遊びに行くことなんてそんなにないんだろうなとか思いつつ、おお、びっくりした、マグロがめっちゃ来た。あー、セールはやめろやね。え、あの頃は懐かしいね。みんなでレイドボス倒しに行ったりね、大勢じゃないとクリアできないダンジョン行ったりね。あ、ミッシーだ。あそこ人いない？あれ人間では、ん、違うか。あ、人ですね。人でした。何してんだろう、こんなとこで。僕は水泳上げですけど、ミッシーでも飼ってんのかな。ん？ああ、ミッシー狩りですね。まあ、結局、この MMORPG が MMORPG として機能してないっていうのはちょっとどうなんだろうね。ちょっと寒いな。昨日寝苦しくてね、暑くて冷房入れたんですけどそのまんまでしたね。ちょっと寒いです。鳥さんね、ちょっと血圧が低いもんでね、結構なんか朝寝る前があっちってなっても、朝もうめちゃくちゃ血圧低くて寒いし、でも今もテンション超低いんですけど、うん、まあちょっとね動画のストックがないんで今撮りましたけども、うん、いやー、とりあえずまあでも時間的にももう
ちょうどいいぐらいかな、20分行ったか行ってないかぐらいじゃないかなと思ってるんですよね、喋り始めてからね。喋る前になんか、ね、イルバーナに向けて歩って、このここはまあカットでいいかなと、念のため録画しとこうぐらいの感覚で撮ってたんで、でも多分最初10分ぐらいはカットしなきゃいけないから、多分20分ぐらいでちょうどいいんじゃないかな。今表示上は30分になってますね。よし、じゃあそろそろいいかな。よいしょ。というわけで、まあ今後もね、まあなんか喋りながらまたのんびりやっていきますけど、まあ水泳ばっかじゃつまんないんで、なんかね、別のものも、別のやり方も考えておきますけども、スキル上げとかね。よいしょ、座ろう。なんかないかな。もうでもね、なんか方向性が定まっちゃうと、もうそれしかやることがなくなっちゃうんでね、なんかいろいろやろうみたいなのはできないんでね。まあ、別のキャラも戦闘を上げる、戦闘キャラでね、作って上げていこうっていうキャラもう一人いたじゃないですか。まあそっちをねやってもいいですね。そっちとこっちで交互になんか、まあ、水泳上げたら今度はなんか戦闘しに行くみたいなね、そういうのでもいいかもしれないですね。まあ、とにかく もういっどんだけ先に進んでも MMORPG としてのあの楽しみは多分享受できないと思うんではい、じゃあまあ今後もスキル上げだけをただただ生ぬるく見守っていただけたらいいかな。はい、じゃあご視聴ありがとうございました。今回はここまでで、はい、ありがとうございました。